は今はハゲたおじさん、元の姿に戻るため釣りをして魚を釣るよ、ツルツルのハゲ頭だよ。おじさんは不器用で髪の毛がないけどパワーと元気はいっぱいあるよ。暗い闇を照らすロイヤルフラッシュ、いかつい魚は聖剣か、どこまでも果てしないロイヤルキャスト、ヘルタウンテンテンテンセイおじさん、テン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 セイおじさん、転生した王女は転生したらおじさんだった。生まれたてのおじさんは必死に生きてる、元の世界に戻るため釣りをして魚を釣るよ、ツルツルのハゲ頭だよ。おじさんは不器用